今日のゲスト 8.6 秒バズーカーのこんなあり、毎週ゲストの方からこんなありと思ってしまったお話などをお伺いするこのコーナー、うん、今日のゲストは大人気 8.6 秒バズーカ浜谷根さんと田中シングルさんのコンビです。すごい、もう一日に今仕事10本あるってね、平均そういうぐらいですね。ねえ、あれやってあれやってそんな雑なあかんいいですか、雑なのに、ね、やってやって、ね、やってあれ好きやで、あれいいですかね、出してもらって、やってやってうん、ハッタ6秒バズーカーです。お願いします。ラッスンゴレライ。え、なんて？ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。説明してね。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、兄さん。ラッスンゴレライって何ですの？ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、キャビア？フォアグラ？トリュフ？スワイラフラッシュローリンさんだ。いや、ちょっと待て、ワニさん、いや、ちょっとワニさん、すごい、オリラジのと一緒や僕らが本気ですから、はい、オリラジの完コピすごいよ ね、 そうですね、うん、う最近だから僕らよりやってるって言ってますそうね、なんかあの本でオリラジがすごいなんか一緒になってこうやるから、はい、同じように藤崎もコピーしてんだけど、はい、もう一つ再生率悪くて藤崎もコピーしてる、完コピしてる、僕らもやったんですけどね、オリラジさんの方があの言ってるんですよリズムネタ、もう今売れに売れてしまって、いやいやいや、大変な中、こんないつでも出れるますます、はい、いやいやいや、出れてはないんですよ、これさ、来た時にさ、もうお腹ペコペコやったと思う、なんかおにぎり全部なくなってる私のツナのおにぎりあキープしといてありがとうこれなんかもっと気に入るわ、さすがに食べっぷりがもううわーっておにぎりや味噌汁やって言うてそれもう食べって言うて、このツナだけはちょっとこっち置いとくなってでもほんま1日10本仕事してたら、はい、何がどうなってるか分からないでしょ。そうですね、まあ、うん、今どこにいるかっていうのはさすがに分かるんですけど、はい、だから昨日ボケてるやろ今日は毎日放送やで、3月14日で、はい、大丈夫です、じゃあもう全然休みなしで、そうですね、はい、今のところ2ヶ月半ぐらい休みなしで、はい、うん、でもうちの会社って2ヶ月後やねん、せやねん、給料入んの、だから今もらってるのは11月ぐらいのやつやから、すさまじいっすね、そうですね、あれですよ、使おうお金がないやろ、ないです、ないです、だからもうお弁当とかないともう生活できない、ね、局のお弁当、はい、でも一応さ、タクシー乗れるようになったやん、いやでもあれも、そうなんですよ。本当はダメみたいな。はい、で、電車でって言われて、もうマジで交通費ないんでお願いしますって言って、タクシーで乗らせてもらって。そう、なんか今、1万円とかあげたらむっちゃ感謝してくれるんちゃう？いや、もうめちゃめちゃ。いやいやいや。5万円しかくれへん。そんなはないか。いや、いただきます。でもその後にも今から給料みんなすごい様子はなんで言われてんけど、意外となれへんでってさっき言ってた。単価が安いからな。いや、よその会社やったらすごいかもしれんけど。スリムクラブがそれを前、スリムクラブも急角度で上がっていて、だから、ザ・マンザイとかな、あの子ら。M1 か。はいはい、で、上がっていって、やっぱり、開けて正月すごい引っ張りだくやってんけど、はい、お金ないって話を、はい、お金全然ない、うちの会社どうなってんねんって言ったら、たまたま、うちの会社の一番トップの大崎さんが聞いとって、はい、やってるやろ、洋さんってなって。で、何どういうことこれみたいな。だって本当に持ってないもんって、2ヶ月前のやもんって、ものすごい必死で言ったの。怖っ。怖い。僕らも言い過ぎたら怒られるかもしれない。あんまギャラ安い言えないですそう、電車賃がないぐらいの状態で、本当そうですね、そう、おにぎり一人4個食べた、今何個食べた、いただきました、すごい若者やろ、ま、今一人住んでるっていうか、その家族とは住んでないの、はい、僕今一人暮らししてます、相方は僕は実家です、はい、実家浜谷根が実 家、はい、実家、シングルが一人暮らしです、一人暮らし、はい、ただあんま家に帰る時間がないんで、ぬくいご飯は最近全然食べれてない、ね、ホテルとか泊まれてるやろ、ホテルはちょっとええ部屋ちゃうの、ホテルまだ下っ端、いやめっちゃ安い、狭い部屋です、私が、宇都宮まきちゃんに、はい、なんかホテル、宇都宮まきちゃん新居ね、まあ看板上やんか、はいはい、まきちゃんに、ホテルで、アロマ、アロマというか、加湿器、はい、みたいなの炊いて、こう、はい、気持ちええわ、温泉の素とか入れて、ホテルやったら、あとスーッと、水流したら、ゴシゴシ自分のとこに目がこすらんでええから、そんな持っていくの楽やわ、オイルとかって言うたら、姉さんね、ホテル泊まってるから、そんなできるんですよ。あっちなんかね、ホテル、親の親ですよ。めっちゃ汚いですからね。狭い。でも私も東京行くときは節約でそんなにホテル泊まってないんやんか。ほんで、マネージャーに聞いたら調べて、ああ、マキちゃんのがね、二ランク下ですよ。あれより下あんねん、思って。確かに。
にもう細かいよ、ね、言われるのはね。やっぱ1年目なんで、そうですね。そうや、1年目やもん。NSC 36期やもんね。そうです、そうです。誰も仲間テレビ出てないやろ、まだ。そうですね。すごいやん。さあ、ちょっと出てないの？出てないです。同期のとこがゼロやもん。資料にある同期の欄。ほんまや。親戚で書いてある、書いてへんわ。同期に。親とも会ってない感じよ、家族と住んでても。そうですね。はい、親はどんな感じ？あ、めっちゃ。急に出たからびっくりしてる？喜んでくれてます。なんか出たテレビの、うん、その出てる部分だけ切り取って DVD にやってる。追いつけへん。急に売るから。そうですね。僕ら自体放送日把握できてないのが多いですね。全然オンエア見れてない。めちゃめちゃ。シングル君の親も喜んでる。そうですね。僕の親はもともとそんなに反対してなかったんで。うんうん、まあでも。やったな、あんたみたいな。そうですね。僕も1年で辞めるっつってたんで、最初は。だからちょうどよかったやん。そうなんですよ、売れたら続けるみたいな感じで。ちょっとこの前、なんかこの前トーク番組でチラッと話を聞いてんけど、はい、こう衣装を着て眼鏡かけてたらすごいわーってなったけど、はいはい、舞台終わって私服出てきたらみんなスルーされたっていう。それものすごい、例えば、はい、なんていうのかな、ね、もそたけしさんとか、はいはい、あれぐらいの人だったらちょっとほっといてよと思うと思うんだけど、はいはい、1年目でそうやったらえって。そうですね、最初はあれみたいな、はい、俺やでみたいな、はい、でもさっきあの本番前喋ったけど、はい、それが自由行動できるから、はい、それはそれよりね、いろいろ顔ささない、得する部分をだからまだあんま知らないというか、得がないからなんか不安になるかなと思ってた、うん、それで顔さして得する部分があったら顔出せへんかったら、はい、えって思ったりするけど、顔さして得する部分もそんなないもんね。ご飯屋さん、はい、あの奥でいいかな、分からへん。そうですね、でもずっと手叩いてると分からへん。僕やったらいけるかもしれない。振られへん。お兄さんやるときにちょっと待ってちょっと待ってって分かってくれるんじゃん。でも手たぶんのいい大学生やと思われるんで。確かにね。さあ参りましょうか。はい、こんなありの点を3つ一気にご紹介しましょう。こちらから喋らない家族、その2、大学行ったのに、うん、その3、新人マネージャー、うん、まずは喋らない家族、これは浜谷です、はい、僕の家族基本的にその挨拶をしないっていう。あら、はい、昔から、それラッスンゴレライなんですね。、はい、でおはようも言えへんの。おはよう、いや、行かれてるんですよね。おやすみ、はい、ただいまお帰り。ほんまに家族なの？あ、家族、それは多分一応多分、僕と、うん、お母さんとお父さんとおばあちゃん、うんうん、あ、一人子なんや。はい、一人っ子なんですけど、うん、誰も喋れんの、仲悪い家なんや、はい、いや仲はいいんですけど、うん、でもその挨拶しないんで、僕半日一緒の部屋に家族といても一言も会話ないとか。そうです、夕方から遊んだら今初めて喋ったの。はい、そう、おばあちゃん引きこもりなん。いや引きこもりじゃない、長いこと引きこもりや。挨拶なしでも会話ないの、はい、テレビ見てこれやとか。いや、それも特にない、はい、おかしいんです、はい、そんな静かな家族からお笑いしようと思ったんや。そうなんです、はい。っていうかそれ、ある種センスとして変わってるから面白いかもしれないよね。うん、おはようもお休みも言わない。その正月に親戚とかが来たら、うん、そのあげましておめでとうございますみたいな言わなダメ、うんうん、それが嫌すぎて部屋にこもるみたいな。そう、なんか恥ずかしいじゃないですか。意味わからないでしょ、改めて。挨拶の世界やんか。そうだよね。そういえばさっき挨拶せえかな、じゃあ私に。いや、しました。それはした。それは結構あるし、逆に。それはきつく言ってるんで。いや、それは、バイトとかでもそういうの、やっぱ、おはようございますって最初に言わないとあかんでっていうのは教えられてきたんで、それは、やっぱり。あんが危ないで。一応挨拶はちゃんとするんですけど。そうそう、でも家族は、もうあんまり挨拶、うん。お休みも言えへん。お休みも言わない。誰も急に寝んの、ほんなら。急に寝る。もう部屋行くわって言って。家族と思ってるけど、シェアハウスちゃうの？ちゃいますよ、多分。僕わかんないですけど。いただきますって言って、はいって言うまで何回もいただきますって言われる、うちなんか。え？僕の家もそうです、ね。な、普通そうやんな。ごちそうさまでも、はいって言わへんかったら。何回もごちそうさま、ごちそうさまって言われる。ごちそうさまなんか、3回手叩いたら。なんかごちそうさまみたいな感じ。もともと手たたらないその文化の意味みたいな。おはようは2回な。おはよう、いや、挨拶ないんで。それはないよ。挨拶なんかで、ちょっと待って、ちょっと待って。言われない。もう家でも言われてたら嫌ですけど。もう嫌や、1日10回もやってたら。ね、他のネタはどんなの？他のネタもあるんですけど、うん、なかなか、はい、やっぱこれやってって言われるんですね。そうですね、はい、劇場では、はい、やらせていただくんですけど、でも劇場でもあの5分出番なんですけど、うん、前半3分4分別のネタして、うん、最後1分は絶対ラッスンしてみたいな、うん、ああまあラッスンして、ああ やっぱり、ね、吉本新喜劇でね、そうですみたいなもんやね、ああ言うた言うたみたいな、県外から来ていただいたりしてるみたいなんで。そう、絶対言わなあかんねん。そうですね、ちょっとなんか嫌になった時期に
あえてラッスンやらんみたいなやってたんですけど、絶対やった方がいい。いや、あの、みんな通る道みたいで、なんか、ボヨヨもやんの嫌やだけど、あの、10年やれ言われとったんだよ、その時に。それぐらいやったら覚えてもらえる。子供響さんもちっちきちってなったって、はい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 、あれももう子供兄さんもうほんませ嫌がってはったもんね。やっぱ求められすぎて。求められすぎて、飽きちゃうねんって、やっぱり。私らないから欲しいもん、なんかそうなんずっと言えるやつ。入るないねん、ギャグ。すごいですね、そう思った。でも今盗たぶんもう遅いやん。いや僕ら盗まれても何も言えないんで。どうぞどうぞって。でも今度あの吉本博覧会行ってね、はい、あの東京で漫才のね、はい、やっぱりこう2人なんよ、うん、あ2分なんよ、はい、うん、でこの2分の後の方こう出てくるとね、しましマンズが10分やねん、つらいな。ほんで見てる人はラッスン2分でしましまず10分やから、ね、いや時間変えると思うやんか。ほんと出番を見たらね、しましまんずの前の、はい、ダイアンが5分やねん、うん、出番と時間をこうバーッと見ていったら、うん、でダイアン5分でバーッてしましまんず、僕らのこと誰か知ってますかって10分やったらどうすんねん言うてそう見たらやっぱりラッスン俺らは2分や、うん、若手全部2分やったな、ね、トップ出番とかやったら、はい、そうすぐ仕事行かなあかんからやろ。そうなんですかね。そりゃそうや。でもトップで、こう、あーって、こう、景気づく感じはするやん。あ、ね、明るいし、舞台もね、盛り上がるから。そういう役どころやねんな。そう盛り上げ担当。盛り上げ担当だな。いいことやわ。明るい奴らです。はい。そして、シングル君が、はい。大学行ったのに。どういうことか。そうです。これは、僕、就職決まってたんですよ、実は。うん、4社ぐらい受けて、うん、あの、なんか、面接、うんうんうん、ちょっと得意というか、うん、なんかその、えなんかね、できる風に喋るみたいなのが、その時できたんで。大学どこ行ってた？大阪国際っていう、ちょっと頭悪いところなんですけど。いやいや、そんなことないです。いや、他の人行ってはる人もおるから。すいません、他の人もおるから。でも、もともとバンドやってまして、うん、そのバンドで CD 出したり、高校の時にしてて、うん、あの、4年間、働かずになんか大学生の間に売れるからみたいなんで、うん、指定校推薦みたいな適当に入っちゃったんで。うんうん、で、まあまあ、就職決まってたんですよ。大阪国際って元なんや、元は何なんだから、ね、帝国女子大学。帝国か。そうです、そうです。元女子大みたいな、うんうん。で、就職決まってたんですけど、相方が全然就職決まってなくて、うんうん、で、都合よくなんか、夢追っかけようぜ、みたいなこと言い出して。相方とはどこで知り合ってたで、相方は中学校の同級生。あ、中学の同級生、うん、でも、パッと言っただけで、シングル君の方が、軽薄な感じはするもん。軽薄な感じしますね。なんか、まあ、人生サウナみたいな感じやけど、軽薄って感じね。いやいやいや。でも、だってうまいこと来てんねんもんね、今まで。うん、そうですね。そのシングル君を見て、浜やねんは、あ、ちょっと、いや、死ぬやろかな、っていう。そうですな、昔、中学の時に、そう、なんか、お笑い芸人やりたい。そうですね。って、はい、言ってたんで。けど、僕、その時、なんか、有名人になりたいと思ってて、ただただ、うん。挨拶もできへんのに。めちゃめちゃざっくりした有名。はい、それで、大学なって、その、まあ、就職も決まってなくて、まだお笑い芸人やりたいって言ってた夢を覚えてて、まあ、じゃあやらへんかっていう。NEC 声で誘いたいな。はい。ほんで僕、東京でやりたいって言ったんですよ。うんうん、まあ、やってもいいけど、みたいな。で、吉本、いろんな話を聞くじゃないですか。うんうんうん、だから、ほんで、やっぱり NEC1000 人入ってくるってなったら、そっから抜きんでれる自信ないから、東京行って、もう、俺はできるなら早く辞めて就職したいから、みたいな話をして。うんうんうん、ただもう勝手に NSC 大阪に願書出して事後報告みたいなもう出したからみたいな言われて、ほんで1年だけやろうってなって、そうですそうです、うん、就職はどこ決まってたん？就職は、どんな関係でいい？なんかまあ商社みたいな、へえ、普通で普通のもうなんかサラリーマンみたいな、うん、まあ、それがちょっと嫌やったんで、じゃあ1年だけやってみようかぐらいの、うん、で親もまあいいよ1年だけやりって言ってくれて、そうですね、そんなの反対もせえかったもんね、そうですそうです、うん、なんか、ものすごい、ごめんね、先輩が言うけど、はいはい、ぬるい生き方してるから。ちゃんと考えてですよ。考えて保険かけて保険かけて。ほんま？で、メッセージ入ったけど、まさか売れると思えへんわな、そら。そうです、そうです。ただでも、うん、ほんまに1年頑張ろうっていうんで、めっちゃネタは作りました。ネタはどうやって作ってんの？ネタは僕が、もともと漫才好きで。うん、ダイアンさん、千鳥さんに憧れて僕やってるんですよ。へぇー。全然形違うんですけど。全然ちゃうやん。この間でもダイアンさんと対談みたいなのさせていただいて、それで。ダイアンでも西田に憧れてんやろ。いやいや、そんなことない。ダイアンに憧れてる話もっと言うても聞いとくわ、ちゃんと。それで、まあ漫才したかったんですけど、ちょっと相方が全然できなくて。うん、よう誘ったな。そうですね、なんか。誘った方ができひんって気づいてた。ネタも作れないし、うん、で、覚えない。
飛ばすみたいな、うん、で間が取れないんで、うん、でもリズムでリズムしてな、 それは聞いた聞いた、フォーが来たら絶対言うっていうのだけ教えてたんで、なんでごめん、はい、不自由やな、めちゃくちゃ不自由です、はい、ねえ、なんか相方動物みたいな感じだね、そうですね、もうだからああそれできるようになったんやみたいな、うん、もうあんま期待せんようにしてるんで、でもうどっちみち1年やからほんならもう3月いっぱいまでお前ちょっとラストン言うとけよほんならわからんもんで当たってもうたんや、角度突き出したんいつ、去年の7月8月、もっとですかね、9月とかかもしれないです、はい、秋以降やよね、そうです、そうです、ね、それの時あの NSC の最後にラッスンゴリラ今のネタ作ったんですけど、うんうん、でもその時の講師の人にもあんまり評価良くなくて、うん、でそっから半年ぐらい僕らやってなかったんですけど、うん、で卒業してライブ増えてもうやるネタどんどんなくなっていって、うんうん、もう前のあのラッスンやっとこうかみたいなんでやったらそこで1位取らせてもらって、うん、でも何があるか分からない、それが本当8月とかです。で9月になんかナイティナイさんの NGK のイベントに出していただいて、うんうん、そこでいろんな人に見ていただいて、うんうん、正月番組で、はい、あの若手がバーって入った時にあのたまたま一緒だ時にスタッフが、はい、絶対 8.6 秒バズーカに聞いてくれって言うわけよ。ああ、そうです。ああ、そうです。はい。川と爆之助とか、まあ言うたら、うんうん、先輩とかいっぱいおる中で、で、はい、私、ごめんなさい、その時もあんま知らなかったから。ほんで、うん、あの、台本もらった段階で、はい、あの、あれを見て、あの、はい、YouTube を。ああ、うん。ほんで、まあ、ラストの俺らの子やと思う、うん、分かってんけど、はい、その絶対にもうマストで聞けいうわけそんな感じやったんで、あの一組も聞けへんのは絶対あかんと、一個だけ聞くんだったら絶対ここやと、ほんで、うんうん、あの、そうそうやねん、で備えねって他に先輩もおったやんか言うたら、ほんで後ろの方におったから、はい、こうやって行かなあかんわけやんか後ろの方まで戻ってその方、うん、ほんでそれをそのあの番組と番組のつなぎのとこで絶対にそこで絶対オンエアやってくれって言ったら、はい、このくらいもう言われてたんか知らんけど、うん、先に前出てきて、はい、そこ提供ベースで音出てないところで喋り出したあらあら全然わからない。わかるんだけど、なんで、あんたらここで喋ったらあかんねん。あ、私、マストであんたらで話聞かなあかんことなってんねんって言うたけど、これらのネタ2回できへんやんか。そうですね。違うネタやん。そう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 。なんじゃこの子らと思ったら。本当に。袖でもう絶対絶対って言われてる。そうやろ、はい、私も絶対や。もう何があっても時間なくてもここだけ言うてくれって言われて、もう押し出されて、うわーと思って。怖いですね。こんなことなると思ってな、うん、慣れる間もなくもうグーンとじゃあ行ったわけですね。テレビとかに。朝パラで、なんか今年ブレイクするかもしれん芸人特集の台本家にあった時に、はい、まあ彼たちに言うてんけど、はい、子供たちが、いやもうブレイクしてるでって。で、子供に言われて、で、そうって言った時に、その、ちょっと待って、ちょっと待って、私、娘のギャグと思ってたから。そう言ってたから、ちょっと待って、ちょっと待って、お母さんって言うから、娘のギャグと思ったら、これこの子らのギャグなんだよ。そういう人多いみたい。だって、あれもな、あの、苦節何年の親指牛太郎もおったしな。牛太郎さんって言うと。牛太郎さんって言うと。めちゃめちゃ受けてありましたね。急にさ、でも大学行ったけど、1年だけしてもまだ、そんなことになってしまって。いやそうね、今、何が一番欲しい？もう、まあ、偉そうなこと言ってもね、車でもええし、うん、休みでもええし。ああ、いやでも車欲しいっすね。あ、休みより車が欲しい、ね。俺なんか結構ミーハーなんで。わかる、すごい。この何十分かでものすごいわかった。だってこの間、女子博って言って、かわいこちゃんいっぱいおる時にも、この子ら来てずっと練習でなんたら偉いな、もう今かわいこちゃん選べ方で紹介してください。いや、そんなことないでしょ。偉そうですね。そんなことないみたいな。紹介してください。かわいこちゃんのイベントの時も、あ、分子師匠が、ね、分子師匠が、俺ら。そうそう、構成も考えていただいて。そこで、LINE 交換させていただきます。素晴らしい。たまに励ましの。はい。ラインいただいたりして。よかったわ、敬語使えて。私も敬語使えたらバチバチ殴るもんね。いやいやいや使えます、ね、はい、でも楽しいっしょ、なんか、今、楽しいこともない。楽しい。そうですね。はい。なんかもう、時間過ぎるんが早すぎて。はい、車欲しい。ほんで何が欲しい？浜田さんは。はい、休み。あんたがやろうみたいなこの世界マイペースやるね、はい。そうですね。もう休んでるようなもんですよ。はい。だからうまいこと言ってんだと思うわ。一人が自分から誘いて何にもせえへんそうそうそう。誘われて1年や、レーベル潰れてここが一生懸命寝たからね。自分が二人おったら絶対鬱陶しいだけやから。でもそうやね。それは絶対。違うのがおるからいける、うん。さあ、そして、はい。新人マネージャー。これはマネージャーも新人なこれは、今は、はい。まあ、個人マネージャーの人ついていただいたんですけど、はい、この前のマネージャーがめちゃめちゃひどくて、1年目で同期なんですけど、同期、はい、同期同士。むちゃくちゃ偉そうで、俺が打ったったみたいな感じを出して、俺がおるからお前ら仕事あんねんみたいなスタンスで、で、なんか移動の時に外でタバコ吸ったりするんですよ。で、僕らそれ待ちみたいな。
道端でタバコ吸うの街とか。誰や、有馬か。まあ、ここは言えないんですけど。で、僕らのファンの子が、うん、まあ、普通に道歩いてて、僕らとそのマネージャーさんと3人で歩いてて、ファンの子が、サインしてください、写真撮ってください、みたいな来て、うん、あ、いいですよって、まあ僕ら敬語で対応したら、うん、もうそのマネージャーが、撮ったろかみたいな、その女の子に、携帯撮って、とか、局の人にタメ口で喋って。巨人兄さんにつけよう。私ら言うとあんまり効果ないから、巨人兄さんにつけよう。本当はなんかもう、すごい人に言えって言われましたけど、まあでも今も変わっていただいたんで、もういいやって言ったんですけど。結構やばいですね。もう局の美人ディレクターさんとかいるじゃないですか、ね、はい、AP さん。ほ、うん、んなら、次東京来た時ご飯行きましょうよ。そう。案内してくださいよとか。僕ら横におる。気持ち悪いんですよ、女好きの感じとかも。そういう子もおるからな。いや、1年目にちょっとひどいのついて、ひどいのついてないんだけど、だったら、どのマネージャーもすごいと思う。そうそうそう。いいように考えたら、ね。今のマネージャーさんもすごいスケジュールも組んでいて、はい。そうそうそう。まあ、いろいろ変わるよ、マネージャーによって。女がついてる、男がついてるね。私はマネージャーもう絶対、はい、あの男の人でないと嫌やんか。あ、そうなんです。女の子って泣くやんか。って言うたら、あの会社の偉いさんが、泣かすからやって言われて。考えや、肩やん。じゃ泣くからあ、私が泣かすから、私だって女のマネージャーの方がええもん、全然しーちゃんほら出てってって言わんと着替えられるだけの理由ですね。泣くから泣いたらもう泣いたもんが勝つやんか。もう泣いたもんに泣かされるから、正論言うてても分からん、泣かしたことないからみんな泣きよんねん。いや、それ泣かしてるんです完全に泣かしてます。泣くのマネージャーでも泣く人は泣きますよ。泣いてへんわ誰も。俺も泣けへんわ。お話伺いたいと思います。とりあえずこんなありは 8.6 秒バズーカの2人でした。ありがとうございました。変わりました、吉本さんから第7回沖縄国際映画祭のお知らせです。そうなんです。行きはんやで、この後でなあ、はい、この毎日をピュンと経由して行きはんやで沖縄6秒バズーカさんも、はい、島全部で大きな祭、祭りと書いて大きな祭です。第7回沖縄国際映画祭、うん、3月25日から29日までの開催となります。定着したもんね、沖縄でね、映画祭。ぜひ行っていただきたいと思います。本当にもう7回目です。国内外からの秀逸な映画作品の上映、さらには音楽、お笑いイベントはもちろんですが、映画祭の花、レッドカーペットは沖縄市でも初開催です。那覇市の国際通り、宜野湾のメイン会場でも行います。また、地域会場となる那覇市には、吉本沖縄花月、さらには沖縄おもろお化け屋敷、お化け屋敷、沖縄おもろお化け屋敷もオープンいたします。え、アナウンサーの方、はい、はな、もう22年やってます。オープンするなど楽しいイベント盛りだくさんでございます。詳しいことはインターネットのホームページあります。沖縄国際映画祭オフィシャルホームページ、沖縄国際映画祭オフィシャルホームページチェックしてみてください。さあ、そして大切なお知らせでございます、うん、8.6 秒バズーカ、3月18日水曜日、はい、ラッスンゴレライ DVD リリースです。ありがとうございます。すごい、ありがとうございます。史上最速。いやー、すごいですね、はい、すごい大人の方たちが動いていただいて、全てを史上最速でやらせていただける。すごいな、もう史上最速が一つの売りやもんね。そうですね、もうそうやって、もうその名もタイトル、ラッスンゴレライ、 8.6 秒バズーカということで、はいはい、ラッスンゴレライ合わせて3つバージョン入ってるんですよね。そうですね、いつもと違ったバージョン。そうなんや。そうですよ、まあ、1個目は通常バージョンっていろんな東京の有名なところ、名所回らせていただいて、あとはアコースティックバージョンで馬と魚さんとギターのコラボレーションさせていただいて、あとはクラブリミックスバージョンでヒューマンビートボックスのアフラさんと、はい、あとはプロのダンサーのエグスプロージョンさんとクラブバージョンみたいなのをやらせていただいて。踊れるんですか。そうなんです、ラスボレライ踊らせていただいて。ちょっとでもミュージシャンになりたいって思ってたとこちょっと多いやん。ちょっとそうですね、そのテイストでお願いします。最速やん、それも夢叶うの。ちょっとミュージシャンっぽい感じで、ね、なんかそういう仕上がりやんか。インタビューもありまして、はい、あとチャプター4がお弁当、チャプター5にイバンジネーション、はい、これは新しいネタを2つ入れさせていただきます。ネタなんね、はい、お弁当、その日のお弁当みたいな。いやいや、そのお弁当ないです。幸せ幸せ食べてるところ。3月18日来週の水曜日リリースになります。税抜きで1800円、税抜きで1800円。あれ、俺れたら金入るな。入るんすかね。吉本が出した。もうあれも近いよね、
今度 NGK でやるのも。ああ、単独ライブ。単独ライブを最速、はいはい、頑張っていただきたいと思います。はい、ラッスンゴレライ水曜日リリース1800円です。よろしくお願いいたします。お願いします。はい、今日のお相手はハイヒールのリンゴとハイヒール桃子とアナウンサーの亀井マリオと発展のグベバズーカ田中シングルと浜谷年がお送りしました。勝手に送る。すいません。どうしたらいいか全然わからなかった。また来てね。よっしゃ。行かなあかんわけやんか。後ろの方まで戻って。その方が、うん、ほんで、それを、その、番組と番組で、つなぎのとこで絶対に、そこで絶対応援やってくれって言ったら、はい、この頃も言われてたんか知らんけど、うん、先に前に出てきて、はい、そこ提供ベースで音出てないところで喋り出したから。あらあら。全然わからない。わからへんかったよ。なんで、あったらここで喋ったらあかんねん。私、マストであんたらで話聞かなあかんことなってんねんって言うたけど、ゴレライのネタ2回できへんやんか。そうですね。違うネタやん。そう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 。なんでこの子らとか本当に袖でもう絶対って言われてる、はい、やろ私も絶対もう何があっても時間なくてもここだけ言うてくれって言われてゴン押し出されてうわーと思って怖いですねこんなことなると思って慣れる間もなくもうグーンとじゃあ言っちゃったわけですねテレビとかに朝パラでなんか今年ブレイクするかもしれん芸人特集の台本家にあった時に、はい、まあ彼たち言うんだけど、はい、子供たちがいやもうブレイクしてるでってで子供に言われてで、そうって言った時に、その、ちょっと待って、私、娘のギャグと思ってたから。よう言ってたから、ちょっと待って、お母さんって言うから、娘のギャグと思ったら、これこの子らのギャグだから。そういう人多いみたいな。だって、あれもな、苦節何年の親指牛太郎もおったしな。牛太郎さんみたいな。ギューッと言ったもんね。めちゃ受けてやりましたもんね。急、さ、なんでも大学行ったけど、1年だけしてもまだ、そんなことになってしまって。いやそうね、今、何が一番欲しいもう、まあ、偉そうなこと言ってもね、車でもええし、うん、休みでもええし。ああ、いやでも車欲しいっすね。あ、休みより車が欲しい、ね。俺なんか結構ミーハーなんで。もうわかる、すごい。この何十分かでものすごいわかった。だってこの間、女子博って言って、はいはいはい、かわいこちゃんいっぱいおる時にも、この子ら来てずっと練習でなんたら偉いな、もう今かわいこちゃん選び放題やん。紹介してください。いや、そんなことないめっちゃ偉そうですね。そんなことないみたいな。紹介してください。かわいこちゃんのイベントの時も、あ分子師匠が、ね、そう、はい、そうなんですよ。俺ら、はい、すごい。構成も考えていただいて。そこで、LINE 交換させていただきました。素晴らしい。たまに励ましの。はい。ラインいただいたりして、よかったわ敬語使えて。いや私も敬語使えなきゃバシバシ殴るもんね。使えます、ね。はい、でも楽しいっしょなんか今楽しいこともなってるけど。そうですね。はい。なんかもう時間過ぎるんが早すぎて。そうですね、はい。車欲しい。ほんで何が欲しい？浜田さんは、はい、休み。あんたがやろうみたいなこの世界。マイペースやるな。はい。そうですね。もう休んでるようなもんっすね。あ、やばい、だからうまいこと言ってんだと思うわ。一人が自分から誘っといて何もせえへんこそうそうそう。誘われて1年や、デーマルスプレーとここ一生懸命寝たから、ね、自分が二人おったら絶対鬱陶しいだけやから。でもそうやね。それは絶対。違うのがおるからいけるから、うん。さあ、そして、はい。新人マネージャー。これはマネージャーも新人なこれは、今は、はい。まあ、個人マネージャーの人ついていただいたんですけど、はい、この前のマネージャーがめちゃめちゃひどくて、1年目で同期なんですけど、同期、はい、同期同士。むちゃくちゃ偉そうで、はい、俺が打ったったみたいな感じを出して、俺がおるからお前ら仕事あんねんみたいなスタンスで、で、なんか移動の時に、外でタバコ吸ったりするんですよ。で、僕らそれ待ちみたいな。道端でタバコ吸うの待ちとか。タリア有馬か。まあ、ここは言えないんですけど。で、僕らのファンの子が、うん、まあ普通に道歩いてて、うん、僕らとそのマネージャーさんと3人で歩いてて、ファンの子が、サインしてください、写真撮ってください、みたいな来て、うん、あ、いいですよって、まあ僕ら敬語で対応したら、うん、もうそのマネージャーが、撮ったろかみたいな、その女の子に、携帯撮って、とか、局の人にタメ口で喋って。巨人兄さんにつけよう。私らではあんまり効果ないから、巨人兄さんにつけよう。本当はなんかもう、すごい人に言えって言われましたけど、まあでも今も変わっていただいたんで、もういいやって言ったんですけど。すごいやばいですね。はい、もう局の美人ディレクターさんとかいるじゃないですか、ね、はい、AP さん。ほんなら、次東京来た時ご飯行きましょうよ。そう。案内してくださいよとか。僕ら横におる。気持ち悪いんですよ、女好きの感じとかも。そういう子もおるからな。いや今日のゲスト 8.6 秒バズーカーのこんなあり
毎週ゲストの方からこんなありと思ってしまったお話などをお伺いするこのコーナー、うん、今日のゲストは大人気 8.6 秒バズーカ浜谷根さんと田中シングルさんのコンビです。すごい、もう一日に今仕事10本あるってね、平均そういうぐらいですね。ねえ、もうやってあれやって、やそんな雑なあかんですか。いいですか、雑なのに。早やって、ね、やってあれ好きやで、あれいいですか、ネタやらせてもらって、やってやって。うん、8.6 秒バズーカーです。お願いします。ラッスンゴレライ。ええ、なんて、ラッスンゴレライ、ふーラッスンゴレライ、ふーラッスンゴレライ、説明してね。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、兄さん、ラッスンゴレライって何ですの。ふーラッスンゴレライ、ふーラッスンゴレライ、ふーキャビア、フォアグラ、トリュフ、スワイラフラッシュロリンさんだ。いや、ちょっと待て、ウォニさん、いや、ちょっと、ウォニさん、すごい、オリラジのと一緒や。僕らが本気ですから。オリラジの完コピすごいよね。そうですね。最近だから僕らよりやってるっつってます。そうね、なんか、あの、ほんで、オリラジがすごい、なんか一緒になってこうやるから、同じように藤崎もコピーしてんねんけど、もう一つ再生率悪くて、藤崎もコピーしてね、完コピしてね。僕らもやったんですけどね、オリラジさんの方が、あの、言ってるんですよ。リズムネタ。もう今、売れに売れてしまって。いやいやいや。大変な中、いつでも出れるますます。いやこれではないですよ。これさ、来た時にさ、もうお腹ペコペコやったと思う。なんかおにぎり全部なくなってんの。私のツナのおにぎりあキープしといてありがとう。これなんかちょっと気味悪いな。もうさすがに食べっぷりや、もううわーっておにぎりや味噌汁やって言うて、じゃもう食べって言うて、このツナだけはちょっとこっち置いとくなって言って。でもほんま一日10本仕事してたら、何がどうなってるか分からへんでしょ。そうですね。まあ今どこにいるかっていうのはさすがに分かるんですけど。もうだから昨日ボケてるよ。今日は毎日放送やで、3月14日で。大丈夫。じゃもう全然休みなしで。そうですね。今んとこ2ヶ月半ぐらい休みなしで。でもうちの会社って2ヶ月後やねん、給料入んの。だから今もらってるのは11月ぐらいのやつやから。すさまじいっすね。そうですね。あれですよ、使おうお金がないやろ。ないです、ないです。だからもうお弁当とか。ないともう生活できない。局のお弁当。そうです。でも一応さ、タクシー乗れるようになったよ。いやでも、あれも、そうなんですよ。本当はダメみたいな。で、電車でって言われてもうマジで交通費ないんでお願いしますって言って、タクシーで乗らせてもらう。なんか今、1万円とかあげたらむっちゃ感謝してくれるんちゃう。いや、もうめちゃめちゃ。いやいやいや。5枚しかない。でもみんなくれへん？そんなはないか。もういただきたい。でもその後に今から給料みんなすごい要素はないんで言われてんけど、意外となれへんでってさっき言った。単価が安いからな。いや、よその会社やったらすごいかもしれんけど。スリムクラブがそれを前、スリムクラブも急角度で上がってだから、ザ・マンゼとかなのこら。M1 か。上がっていって、やっぱり、開けて正月すごい引っ張りたくなってんけど、お金ないって話を、お金全然ない、うちの会社どうなってんねんって言ったら、たまたま、うちの会社の一番トップの大崎さんが聞いとって、やってるやろ、洋さんってなって。え？何？どういうことこれみたいな。だって本当にもったいもんって、2ヶ月前のやもんって、もう一人してたの。怖っ。僕らも言い過ぎたら怒られるかもしれない。あんまギャラ安い言えないです。電車賃がないぐらいの状態で。そうですね。そう、おにぎり、一人4個食べた、今。何個食べた？いただきました。すごい若者やろ。今一人で住んでるっていうか、その家族とは住んでないの？僕今一人暮らししてます。相方は。僕は実家ですね。はい。浜谷根が実家。はい、実家。シングルが。一人暮らしです。一人暮らし。ただ、あんま家に帰る時間がないんで。ぬくいご飯は最近全然食べれてない。ホテルとか泊まれてるやろ？改めて。挨拶の世界やんか。そうそうそう。そういえばさっき挨拶せえからじゃあ私に。いや、しました。それはしたい。それは結構あるし、逆にきつく言ってるんで。いや、それは、バイトとかでもそういうの、やっぱ、おはようございますって最初に言わないとあかんでっていうのは教えられてきたんで、それは、やっぱり。あんが危ないで。一応挨拶はちゃんとするんですけど。そうそう。でも家族は、もうあんまり挨拶。お休みも言えへん。お休みも言わない。誰も急に寝んのほんなら。急に寝る。もう部屋行くわって言って。家族と思ってるけど、シェアハウスちゃうんですか？違いますよ、多分。僕わかんないですけど。いただきますって言って、はいって言うまで何回もいただきますって言われる、うちなんか。え？でも僕の家もそうです、ね。普通そうやんな。ごちそうさまでも、はいって言えへんかったら。何回もごちそうさま、ごちそうさまって言われる。ごちそうさまなんか、3回手叩いたら。なんか、ごちそうさまみたいな感じ。もともと手叩いてた。その文化の意味みたいな。
だからおはようは2回な。おはよう、いや、挨拶ないんですよ。挨拶じゃなくて、ちょっと待って、ちょっと待って。言われない。もう家でも言われてたら嫌ですけど。もう嫌やん、1日10回もやってたら。他のネタはどんなの？他のネタもあるんですけど、うん、なかなか、はい、やっぱこれやってって言われるそうですね、劇場では、はい、やらせていただくんですけど、でも劇場でもあの5分出番なんですけど、うん、前半3分4分別のネタして、うん、最後1分は絶対ラッスンしてみたいな、うん、ああまあラッスンして、ああ やっぱり吉本新喜劇でね、みたいなもんやね、ああ言うたみたいな県外から来ていただいたりしてるみたいなんでそう絶対言わなあかんねそうですね、うん、ちょっとなんか嫌になった時期にあえてラッスンやらんみたいなやってたんですけど絶対やった方がいい。いや、あのみんな通る道みたいで、なんかボヨヨもやんの嫌やだけど、あの10年やれ言われとったんだよ、その時に、それぐらいやったら覚えてもらえる。子供響さんもちっちきちってなって、はいはいはい、あれももう子供兄さんもうほんま最後嫌がってはったもんね。やっぱ求められすぎて、求められすぎて飽きちゃうねんってやっぱり。そうそう、私らないから欲しいもん、なんかそうなんずっと言えるやつ入るないねギャグ。すごいですね、そう思った。でも今盗んでたもん。もう遅いよ。いや、僕ら盗まれても何も言えないんで。どうぞどうぞって。でも今度あの、吉本博覧会行ってね、はい、あの、はい、東京で漫才あるね、はい。やっぱりこう、二、うん、人なんよ。あ、2分なんよ。はい。うん、で、この2分の後の方こう出てくるとね、しましまんずが10分やねん。辛いなぁ。ほんで、見てる人は、ラッスン2分でしましまず10分。いや、時間変えると思うやんか。ほんとに。出番を見たらね、しましまんずの前の、ダイアンが5分やねん。はい、出番と時間をこうバーッと見ていったら、うん、ダイアン5分でバーッてしましまんず、僕らのこと誰か知ってますかって10分やったらどうすんねん。そう見たら、やっぱりラッスン俺らは2分や。そうです。若手全部2分やったな。ね、はい、トップ出番とかやったんです、僕ら。で、はい、すぐ仕事が長いからやろ。そうなんですかね。そりゃそうや。でもトップで、こう、あーってこう、景気づく感じはするやん。あ、ほんとですか。明るいし、舞台もね、盛り上がるから。そういう役どころやねんな。そう。盛り上げ担当。盛り上げ担当だな。いいことやわ。明るい奴らです。はい。そして、シングル君が、はい。大学行ったのに。どういうことか。そうです。これは、僕、就職決まってたんですよ、実は。4社ぐらい受けて、うん、あの、なんか、面接、うんうんうん、ちょっと得意というか、うん、なんかその、えなんかね、できる風に喋るみたいなのが、その時できたんで。大学どこ行ってた？大阪国際っていう、ちょっと頭悪いところなんですけど。いやいや、そんなことないです。いや、他の人行ってはる人もおるから。すいません、他の人もおるから。でも、もともとバンドやってまして、うん、そのバンドで CD 出したり、高校の時にしてて、うん、あの、4年間、働かずになんか大学生の間に売れるからみたいなんで、うん、指定校推薦みたいな適当に入っちゃったんで。うんうんうん、で、まあまあ、就職決まってたんですけど。大阪国際って元の何やねん、元は何やねん。だからね、帝国女子大学って。帝国か。そうです、そうです。元女子大みたいな、うんうん。で、就職決まってたんですけど、相方が全然就職決まってなくて。うんうん、で、都合よくなんか、夢追っかけようぜ、みたいなこと言いだして。相方とはどこで？ホテルはちょっとええ部屋ちゃうの、はい、ホテルまだ下っ端。いや、めっちゃ狭い部屋です。私が、あの、宇都宮まきちゃんに、はい、なんかホテル、宇都宮まきちゃん新居ね、まあ、看板上やんか。はい。宇都宮まきちゃんに、ホテルで、あの、なんかこう、あの、なんだろう、アロマ、アロマ、アロマというか、加湿器、はい、みたいなの炊いて、こう、はい、気持ちええわ、温泉の元とか入れて、ホテルやったら、あとスーッと、あの、水流したら、ゴシゴシ自分のとこ夢だ、こすらんでええから、そんな持っていくの楽やわ、オイルとかって言うたら、姉さんね、ええ、ホテル泊まってるから、そんなできるんですよ。あっちなんかね、ホテル、親の親ですよ。めっちゃ汚いっすからね。狭い。でも私も東京行くときは節約でそんなにホテル泊まってないんやんか。ほんで、マネージャーに聞いたら調べて、ああ、マギちゃんのがね、二ランク下ですよ。あれより下あんねん、思うて。もう細かいよ、ね、言われるのはね。やっぱ1年目なんで、そうや、1年目やもん。NSC36 期やもんね。そうです。誰も仲間テレビ出てないやろ、まだ。そうですね。すごいやん。さあ、ちょっと出てないの？出てないです。同期のとこがゼロやもん。資料にある同期の欄。ほんまや。親戚で書いてある、書いてへんわ。同期に。親とも会ってない感じよ、家族と住んでても。そうですね。ね、はい、親はどんな感じ？あ、めっちゃ。急に出たからびっくりしてる？喜んでくれてます。なんか出たテレビの、うん、その出てる部分だけ切り取って DVD にやってる。追いつけへん。急に来るから。そうですね。僕ら自体放送日把握できてないのが多いですね。はい、全然オンエア見れてないんで。めちゃめちゃ。シングル君の親も喜んでる。そうですね。僕の親はもともとそんなに反対してなかったんで。うんうん、まあでも。やったな、あんたみたいな。そうですね。僕も1年で辞めるっつってたんで、最初。うん、
だからちょうどよかったやん。そうなんですよ、売れたら続けるみたいな感じで。でもちょっとこの前、なんかこの前トーク番組でチラッと話を聞いてんけど、はい、こう衣装を着て眼鏡かけてたらすごいわーってなったけど、はいはい、舞台終わって私服出てきたらみんなスルーされたっていう。そ, う、はい、それものすごい、例えば、はい、なんていうのかな、ね、もそたけしさんとか、はいはい、あれぐらいの人だったらちょっとほっといてよと思うと思うんだけど、はいはい、1年目そうやったらえって。そうですね、最初はあれみたいな、はい、俺やでみたいな。でもさっき本番前に喋ったけど、はい、これが自由行動できるから、まあ、それはそれでね、いろいろ顔刺さない、得する部分をだからまだあんま知らないと、そうですね、で得がないからなんか不安になるかなと思ってた、それで顔刺して得する部分があったら顔出せへんかったら、はい、えって思ったりするけど、はい、顔出して得する部分そんなないもんね。ご飯屋さん、はい、あの服でいいかな分からへん。そうですね、でもずっと手叩いてると分からへん。僕やったらいけるかもしれない。お兄さんやる時にちょっと待ってちょっと待ってって分かってくれるんですよ。伸びのいい大学生ですね。大学生やと思われるんです。確かにね。さあ参りましょうか。はい、はい、こんなありの点を3つ一気にご紹介しましょう。こちらから、喋らない家族、その2、大学行ったのに、うん、その3、新人マネージャー、うん、まずは喋らない家族、これは浜谷のやつ、はい、はい、僕の家族基本的にその挨拶をしないっていう。あら、はい、昔から。それラッスンゴレライなんですね。はい、おはようも言えへんの。おはよう、ね、おやすみ、へ、はい、ただいまお帰り。ほんまに家族なの？あ、家族、それは多分一応多分、僕と、うん、お母さんとお父さんとおばあちゃん。うんうん。あ、一人っ子なんや。はい、一人っ子なんですけど。うん、誰も喋れんの？仲悪い家なんや。はい、いや、仲はいいんですけど、でもその挨拶しないんで、僕、半日一緒の部屋に家族といても、一言も会話ないとか。そうです。夕方から遊んだら、今初めて喋ったの。はい。そうおばあちゃん引きこもりなん？いや、引きこもりじゃない。長いこと引きこもりや。挨拶なしでも、会話ないの、はい、テレビ見てこれやとか。いや、それも特に、はい、おかしいんです、はい、そんな静かな家族からお笑いしようと思ったんや。そうなんです、はい。っていうか、それ、ある種センスとして変わってるから面白いかもしれないよね。うん、おはようもお休みも言わない。その、正月に親戚とかが来たら、うん、その、明けましておめでとうございますみたいな言わなダメだ、うんうん。それが嫌すぎて、部屋にこもるみたいな。そう。なんか恥ずかしいじゃないですか。意味は知り合ってた。で、相方は中学校の同級生。あ、中学の同級生。うん、でも、パッと言っただけで、シングル君の方が、軽薄な感じはするもん。軽薄な感じしますね。まあ、人生サウナみたいな感じやけど、軽薄って感じね。いやいやいや。歌ってうまいこと来てんねんもんね、今まで。そうですね。ほんで、そのシングル君を見て浜やねんは、あ、ちょっと休みやるかなっていう。そうですね。昔、中学の時に、そう、なんかお笑い芸人やりたいって、うん、はい、言ってたんで、けど僕、その時、なんか有名人になりたいと思ってて、うん、ただただ、うん、挨拶もできへんのに。めちゃめちゃざっくりした有名。はい、それで大学なって、そのまあ就職も決まってなくて、まだお笑い芸人やりたいって言ってた夢を覚えてて、うんうん、あ、じゃあやらへんかっていう。NEC 怖い、誘いにたいな。ほんで僕、東京でやりたいって言ったんですよ。うんうん、まあやってもいいけど、みたいな。で、吉本、いろんな話を聞くじゃないですか。うんうんうん、だから、ほんで、やっぱり NEC1000 人入ってくるってなったら、うん、そっから抜きんでれる自信ないから、うん、東京行って、うん、もう俺はできるなら早く辞めて就職したいからみたいな話をして。うんうんうん、ただもう勝手に NSC 大阪に願書出して事後報告みたいなもう出したからみたいな言われて、あ、ほんで1年だけやろうってなって、そうですそうです。就職はどこ決まってたん？就職は、どんな関係でいい？なんかまあ商社みたいな、へえ、普通で普通のもうなんかサラリーマンみたいな、うん、まあ、それがちょっと嫌やったんで、じゃあ1年だけやってみようかぐらいの、うん、で親もまあいいよ1年だけやりって言ってくれて、そうですね、そんなの反対もせえかったもんね。そうですそうです、うん、なんか、ものすごい、ごめんね、先輩が言うけど、はいはい、ぬるい生き方してるから。ちゃんと考えて考えてですよ。考えて考えて。保険かけて保険かけて。ほんま？で、メディアシーに入ったけど、まさか売れると思えへんわな、そら。そうです、そうです。ただでも、ほんまに1年頑張ろうっていうので、うん、めっちゃネタは作りました。ネタはどうやって作ってんの？ネタは僕が、もともと漫才好きで。うん、ダイアンさん、千鳥さんに憧れて僕やってるんですよ。へぇー。全然形違うんですけど。全然ちゃうやん。この間でもダイアンさんと対談みたいなさせていただいて、それで。おうおう、ダイアンでも西田に憧れてんやろ。いやいや、そんなんだ。ダイアンに憧れてる話もっと言うても聞いとくわ、ちゃんと。それで、まあ、漫才したかったんですけど、ちょっと相方が全然できなくて。うん、よう誘ったな。そうですね、なんか。誘った方ができひんって気づいてたよね。ネタも作れないし、うん、で、覚えない。飛ばすみたいな、うん、で間が取れないんで、うん、でもリズムでリズムしてそうなんですよ。それは聞いた聞いた。ここが来たら絶対言うっていうの
だけ教えてたんだ。なんで？ごめん。不自由やな。めちゃくちゃ不自由ですね。ねえ。なんか相方動物みたいな感じやな。そうですね。もうだから、ああ、それできるようになったんや、みたいな。うんうん、もうあんま期待せんようにしてるんで。でもうどっちみち1年やから、ほんならもう3月いっぱいまでお前ちょっとラストの言うとけ。ほんならわからんもんで当たってもうだよ。角度突き出したんいつ？去年の7月8月、もっとですかね、9月とかかもしれないです、はい、秋以降やよね。そうです、そうです、ね、その時あの NSC の最後にラッスンゴリラ今のネタ作ったんですけど、うんうん、でもその時の講師の人にもあんまり評価良くなくて、うん、でそっから半年ぐらい僕らやってなかったんですけど、うん、で卒業してライブ増えてもうやるネタどんどんなくなっていって、うんうん、もう前のあのラッスンやっとこうかみたいなんでやったらそこで1位取らせてもらって、うん、でも何があるか分からない。それがほんと8月とかそうで9月になんかナインティナインさんの NGK のイベントに出していただいて、うんうん、そこでいろんな人に見ていただいて、うんうん、正月番組で、はい、あの若手がバーって入った時にあのたまたま一緒の時にスタッフが、はいはい、絶対 8.6 秒バズーカに聞いてくれって言うわけよ。あーそうです、あーそうです、はい、川と爆之助とかまあ言うたら、うんうんうん、先輩とかいっぱいおる中で、はい、で、はい、私ごめんなさいその時はあんま知らなかったの、はい、で、はい、あの台本もらった段階で、はい、あのあれを見てあの、はい、YouTube をあー、うん、ほんで、まあ、あーあーあーラストのゴリラの子やと思う、うん、分かってんけど、はい、その絶対にもうマストで聞け言うわけよ。そんな感じやったんですよ。で、あの、一組も聞けへんのは絶対あかんと、一個だけ聞くんだったら絶対ここやった。ほんで、うんうん、あの、そうそうやね。で、備えねって、ほんまに先輩もおったやんか言うたら、ほんで、後ろの方におったから、はい、ほんとじゃなかったから、うん。ほんで、うん、あの、台本もらった段階で、はい、あの、あれを見て、あの、はい、YouTube を。ああ。ほんで、まあ、ああ、ああ、ラストのこれらいの子やと思う、うん、分かってんけど、はい、その絶対にもうマストで聞けん言うわけそんな感じやったんで、あの一組も聞けへんのは絶対あかんと、一個だけ聞くんだったら絶対ここやった。ほんで、うんうん、あの、そうそうやねん。で、備えねって、ほんまに先輩もおったやんか言うたら、ほんで、後ろの方におったから、はい、こうやって行かなあかんわけやんか。後ろの方まで。その方が。ほんで、それを、その、あのバンクとバンクで、つなぎのとこで絶対に、そこで絶対応援やってくれって言ったら、はい、このくらいも言われてたんか知らんけど、うん、先に前に出てきて、そこ提供ベースで音出てないところに喋り出したから。あらあら。全然わからない。わからへんかったよ。なんで、あったらここで喋ったらあかんねん。あ、私マストであったらで話聞かなあかんことなってんねんって言うたけど、これらのネタ2回できへんやんか。そうですね。違うネタやん。そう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 。何じゃこの子らと思って本当に面白い。それでもう絶対絶対って言われてる。そうやろ、私も絶対、いやもう何があっても時間なくてもここだけ言うてくれって言われて、ボン押し出されて、うわーと思って。怖いですね。こんなことなると思って。慣れる間もなくもうグーンとじゃあ行ったわけですね。テレビとかに。朝パラで、なんか今年ブレイクするかもしれん芸人特集の台本家になった時に、まあ彼たち言うてんけど、子供たちが、いやもうブレイクしてるでって。で、子供に言われて、で、そうって言った時に、その、ちょっと待って、ちょっと待って、私、娘のギャグと思ってたから。そう言ってたから、ちょっと待って、ちょっと待って、お母さんって言うから、娘のギャグと思ったら、これ、この子らのギャグなんだって。そういう人多いみたいな。だって、あれもな、あの、苦節何年の親指牛太郎もおったしな。牛太郎さん、ギュー言うとったもんね。めちゃめちゃ受けてやりましたもん。急さ、なんでも大学行ったけど、1年だけしてもまだ、そんなことになってしまって。いやそうね、今、何が一番欲しい？もう、まあ、偉そうなこと言ってもね、車でもええし、うん、休みでもええし。ああ、いやでも車欲しいっすね。あ、休みより車が欲しい、ね。俺なんか結構ミーハーなんで。わかる、すごい。この何十分かでものすごいわかった。だってあの、この間あの、女子博って言って、はいはいはい、かわいこちゃんいっぱいおる時にも、この子ら来てずっと練習でなんたら偉いな、もう今かわいこちゃん選べ方でやん。紹介してください。いや、そんなことないでしょ。偉そうですね。そんなことないみたいな。紹介してください。かわいこちゃんのイベントの時も、あ、分子師匠が、ね、分子師匠が、俺ら。そうよ。構成も考えていただいて。そこで、あの、LINE 交換させていただきました。素晴らしい。たまに励ましの、LINE いただいたりして。よかったわ、敬語使えて。私も敬語使えなかったらバチバチ殴ろうもんね。使えます、ね。はい、でも、楽しいっしょ、なんか。今楽しいこともなんだけど、そうですね、はい、なんかもう時間過ぎるんが早すぎて、そうです、はい、車欲しい、ほんで何が欲しい、浜田さんも、はい、休みあんたがやろうみたいなこの世界マイペースやるな、はい、そうですよ、もう休んでるようなもんですよ、はい、やばい、だからうまいこと言ってんだと思うわ、一人が自分から誘いて何もせえへんこそうそうそう、誘われて1年やデーマルスプレーとかが一生懸命寝たから、ね、自分が二人おったら絶対鬱陶しいだけやからでもそうやね、それは絶対違うのがおるからいける、さあそして、はい、新人マネージャー、これはあのマネージャーも新人なの、これは今は、はい、
まあ、個人マネージャーの人についていただいたんですけど、はい、この前のマネージャーがめちゃめちゃひどくて、1年目で同期なんですけど、同期、はい、同期同士。むちゃくちゃ偉そうで、はい、俺が歌ったみたいな感じを出して、俺がおるからお前ら仕事あんねんみたいなスタンスで、うん、で、なんかあの、移動の時に、外でタバコ吸ったりするんですよ。はい、で、僕らそれ待ちみたいな。道端でタバコ吸うの待ちとか。誰や、有馬か。まあ、ここは言えないんですけど。で、僕らのファンの子が、うん、まあ、普通に道歩いてて、僕らとそのマネージャーさんと3人で歩いてて、ファンの子が、サインしてください、写真撮ってください、みたいな来て、うん、あ、いいですよって、まあ僕ら敬語で対応したら、うん、もうそのマネージャーが、撮ったろかーみたいな、その女の子に、携帯撮って、とか。はい、ぬくいご飯は最近全然食べれてない。ホテルとか泊まれてるやろ。ホテルはちょっとええ部屋ちゃうの。ホテルまだ下っ端。いや、めっちゃ狭い部屋です。そうです私が、あの、宇都宮まきちゃんに、はい、なんかホテル、宇都宮まきちゃん新居ね、まあ看板上やんか、はいはい、まきちゃんに、ホテルで、あの、なんかこう、あの、なんていうの、アロマ、アロマ、アロマというか、加湿器、はい、みたいなの炊いて、はい、こう、はい、気持ちええわ、温泉の元とか入れて、ホテルやったら、あとスーッと、あの、水流したら、ゴシゴシ自分のとこ夢だ、こすらんでええから、そんな持っていくの楽やわ、オイルとかって言うたら、姉さんね、ええホテル泊まってるから、そんな時に、あちらなんかね、ホテル、お湯はんの親ですよ。めっちゃ汚いっすからね。狭いでも私も東京行く時は節約でそんなホテル泊まってないんやんか、ほんで、マネージャーに聞いたら調べて、ああ、マキちゃんの方がね、二ランク下です。あれより下あんねん、思って。もう細かいよ、ね、言われるのはね。やっぱ1年目なんで、そうや、ね、1年目やもん。NSC36期やもんね。そうです、はい、誰も仲間テレビ出てないやろ、まだ。そうですね。すごいやん。最初出てないの。出てないです。同期のとこがゼロやもん。資料にある同期の欄。ほんまや。親戚で書いてある、書いてへん、書いてへん。同期にちょっと。親とも会ってない感じよ、家族と住んでても。そうですね。はい、親はどんな感じ、急に出たからびっくりしてる、喜んでくれてます。なんか出たテレビの、うん、その出てる部分だけ切り取って DVD にやってる。追いつけへん。急に売るから。そうですね。僕ら自体放送日把握できてないのが多いですね。全然オンエア見れてない。めちゃめちゃ。シングル君の親も喜んでる。そうですね。僕の親はもともとそんなに反対してなかったんで。うんうん、まあでも。やったな、あんたみたいな。そうですね。僕も1年で辞めるっつってたんで、最初。うん、だから。ちょうどよかったやん。そうなんですよ。売れたら続けるみたいな感じで。ちょっと今回、なんかこの前トーク番組でチラッと話を聞いてんけど、はい、こう衣装を着てメガネかけてたら、すごいわーってなったけど、はい、舞台終わって私服出てきたら、みんなにスルーされたっていう。そ, う、はい、それものすごい、例えば、はい、なんていうのかな、ね、もうそう、たけしさんとか、はい、あれぐらいの人だったらちょっとほっといてよと思うと思うんだけど、はい、1年目でそうやったら、えそうですね、最初はあれみたいな、はい、俺やでみたいな、うん、はい、でもさっきあの本番前喋ったけど、はい、それが自由行動できるから、まあまあ、それはそれよりね、いろいろ顔ささない、うん、得する部分をだからまだあんま知らない、そうですね、で得がないからなんか不安になるかなと思ってた、うん、それで顔さして得する部分があったら顔さへんかったら、はい、えって思ったりするけど、顔さして得する部分もそんなないもんね、ご飯屋さん、はい、あの服でいいかな分からへん、そうですね、でもずっと手叩いてると分からへん、僕やったらいけるかもしれない、お兄さん会う時にちょっと待ってたら待ってみたいな、分かってくれるんですよ、手伸びのいい大学生やと思われるんです、確かにね、さあ参りましょうか、はい、こんなありの点を3つ一気にご紹介しましょう、こちらから喋らない家族、その2、大学行ったのに、うん、その3、新人マネージャー、うん、まずは喋らない家族、これは浜谷です、はい、はい、僕の家族基本的にその挨拶をしないっていう、あら、はい、昔から、ラッスンゴレライなんですね、はい、はい、でおはようも言えへんの、おはよう、ね、おやすみ、はい、ただいまお帰り、ほんまに家族なの、あ、家族、それは多分一応多分、僕と、うん、お母さんとお父さんとおばあちゃん、うんうん、あ、一人っ子なんや、はい、一人っ子なんですけど、うん、誰も喋れんの、仲悪い家なんや、はい、いや仲はいいんですけど、うん、でもその挨拶しないんで、僕半日一緒の部屋に家族といても一言も会話ないとか、そうです、夕方から遊んだら今初めて喋ったのに、そう、おばあちゃん引きこもりなん、いや引きこもりじゃない、長いこと引きこもりや挨拶なしでも会話ないの、はい、テレビ見てこれやとか、いやそれも特にない、はい、おかしい、はい、そんな静かな家族からお笑いしようと思ったんや、そうなんです、はい、っていうかそれ ある種センスとして変わってるから面白いかもしれないよね、うん、みたいなんで、うん、指定校推薦みたいな適当に入っちゃったんで、うんうん、
で、まあまあ、就職決まってたんですけど。大阪高裁って元なんや、元は何だなんかね、帝国女子大学。帝国か。そうです、そうです。元女子大みたいな、うんうん。で、就職決まってたんですけど、相方が全然就職決まってなくて。うんうん、で、都合よくなんか、夢追っかけようぜ、みたいなこと言い出して。相方とはどこで知り合ってたの？で、相方は中学校の同級生。あ、中学の同級生。うん、でも、パッと言っただけで、シングル君の方が、軽薄な感じはするもん。軽薄な感じしますね。なんか、人生サーファーみたいな感じやけど、軽薄って感じね。いや。でも、それでうまいこと来てんねんもんね、今まで。そうですね。ほんで、そのシングル君を見て、浜やねんは、あ、ちょっと、いや、死ぬやろうかな、っていう。そうですな、昔、中学の時に、なんか、お笑い芸人やりたい。そうですね。って、はい、言ってたんで。けど、僕、その時、なんか、有名人になりたいと思ってて、ただただ。挨拶もできへんのに。めちゃめちゃざっくりした夢。はい、それで、大学なって、その、まあ、就職も決まってなくて、まだお笑い芸人やりたいって言ってた夢を覚えてて、まあ、じゃあやらへんかっていう。NEC 声誘いに行ったんや。はい。ほんで、僕、東京でやりたいって言ったんですよ。まあ、やってもいいけど、みたいな。で、吉本、いろんな話を聞くじゃないですか。だから、ほんで、やっぱり NEC1000 人入ってくるってなったら、そっから抜きんでれる自信ないから、東京行って、まあ、俺はできるなら早く辞めて就職したいから、みたいな話をして。ただもう、勝手に NSC 大阪に願書出して、事後報告みたいな。もう出したからみたいな言われて。ほんで1年だけやろうってなったの？そうです、そうです。就職はどこ決まってたん？就職は、どんな関係でいい？なんかまあ、商社みたいな。へぇー。んで、普通のもうなんかサラリーマンみたいな。まあ、それがちょっと嫌やったんで、じゃあ1年だけやってみようかぐらいの。で、親もまあ、いいよ1年だけやりって言ってくれて。そうですね。そんなに反対もせえかったもんね。そうです、そうです。なんか、ものすごい、ごめんね、先輩が言うけど、はいはい、ぬるい生き方してる。ちゃんと考えてるでしょ。考えてる。保険かけて保険かけて。ほんま？で、NSC に入ったけど、まさか売れると思えへんわな、そら。そうです、そうです。ただでも、ほんまに1年頑張ろうっていうんで、めっちゃネタは作りました。ネタはどうやって作ってんの？ネタは僕が、もともと漫才好きで。ダイアンさん、千鳥さんに憧れて僕やってるんですよ。へぇー。全然形違うんですけど。全然ちゃうやん。この間でもダイアンさんと対談みたいなのさせていただいて、それで。ダイアンでも西田に憧れてんやろ。いや、そんなことない。ダイアンに憧れてる話もっと言うても聞いとくわ、ちゃんと。それで、まあ漫才したかったんですけど、ちょっと相方が全然できなくて。よう誘ったな。そうですね。なんか。誘った方ができひんって気づいてたよね。ネタも作れないし、で、覚えない。飛ばす。で、間が取れないんで。でも、リズム。飛んでリズムしてる。それは聞いた聞いた。フォアが来たら絶対言うっていうのだけ教えてたんで。なんでごめん。不自由やな。めちゃくちゃ不自由です。ねえ。なんか相方動物みたいな感じやな。そうですね。もうだから、ああ、それできるようになったんや、みたいな。もう、あんま期待せんようにしてるんで。ねえ、もうどっちみち1年やから、ほんならもう3月いっぱいまでお前ちょっとラスト言うとけ。ほんならわからんもんで当たってもうだよ。突き出したんいつ？去年の7月8月もっとですかね9月とかかもしれない。秋以降やよね。そうですそうです。それの時NSC の最後にラッスンゴリラ今のネタ作ったんですけど、でもその時の講師の人にもあんまり評価良くなくて、でそっから半年ぐらい僕らやってなかったんですけど、で卒業してライブ増えてもうやるネタどんどんなくなっていって、もう前のあのラッスンやっとこうかみたいなんでやったらそこで1位取らせてもらって、でも何があるかわからない。それが本当8月とかで9月になんかナイティナインさんの NGK のイベントに出していただいて、そこでいろんな人に見ていただいて、正月番組で、はい、若手がバーって入った時にたまたま一緒の時にスタッフが絶対 8.6 秒バズーカに聞いてくれって言うわけよ。ああ、そうです。ああ、そうです。はい。河本幕之助とか、まあ言うたら、先輩とかいっぱいおる中で、で、私、ごめんなさい、その時はあんま、おはようもお休みも言わない。その、正月に親戚とかが来たら、その、あげましておめでとうございますみたいな言わなためそれが嫌すぎて、部屋にこもるみたいな。そう。ええ。なんか恥ずかしいじゃないですか。意味わかんない。改めて。挨拶の世界やんか。そうそうそう。もそういえばさっき挨拶せえからじゃあ私に。いや、しました。それはした。それはでも、それはきつく言ってるんで。いや、それは、バイトとかでもそういうの、やっぱ、おはようございますって最初に言わないとあかんでっていうのは教えられてきたんで、それは、やっぱり。案外危ないで。一応挨拶はちゃんとするんですけど。でも家族は、もうあんまり挨拶。お休みも言えへん。お休みも言わない。でも急に寝んのほんなら。急に寝る。もう部屋行くわって言って。家族と思ってるけど、シェアハウスちゃうの？ちゃいますよ、多分。僕わかんないですけど。いただきますって言って、はいって言うまで何回もいただきますって言われる、うちなんか。僕の家もそうです。なあ、普通そうやんな。ごちそうさまでも、はいって言えへんかったら。何回もごちそうさまごちそうさまって言われる。ごちそうさまなんか。
3回手叩いたら、なんかごちそうさまみたいな感じで。もともと手叩かないあ、その文化の意味みたいな。だからおはようは2回な。おはよう、いや、挨拶ないんで。それはないよ。挨拶なんかで、ちょっと待って、ちょっと待って。言われない。もう家でも言われてたら嫌ですけど。もうね、1日10回もやってたら。他のネタはどんなの？他のネタもあるんですけど、うん、なかなか、はい、やっぱこれやってって言われるそうですね、劇場では、はい、やらせていただくんですけど、でも劇場でもあの5分出番なんですけど、うん、前半3分4分別のネタして、うん、最後1分は絶対ラッスンしてみたいな、うん、ああまあラッスンしてああ やっぱり、ね、吉本新喜劇でねみたいな前ねああ言うた言うたみたいな県外から来ていただいたりしてるみたいなんで絶対言わなあかんねんそうですね、うん、ちょっとなんか嫌になった時期にあえてラッスンやらんみたいなやってたんですけど絶対やった方がいい。いやあのみんな通る道みたいでなんかボヨヨもやんの嫌やだけど、あの10年やれ言われとったんだよその時に、それぐらいやったら覚えてもらえる。子供響さんもちっちきちーってなってあれももう子供お兄さんもうほんませ嫌がってはったもんね。やっぱ求められすぎて求められすぎて飽きちゃうねんってやっぱり、ね、そうそう私らないから欲しいもんなんかそうなんずっと言えるやつ入るないねんギャグ、すごいですねそう思った。でも今盗たぶんもう遅いよ。いや僕ら盗まれても何も言えないんでどうぞどうぞってでも今度あの吉本博覧会行ってね、はい、あの東京で漫才あるのね、はい、やっぱりこう2人なんよ、うん、あ2分なんよ、はいはい、でこの2分の後の方こう出てくるとねしましマンズが10分やねん辛いなほんで見てる人はラッスン2分でしましまーず10分やから、ね、いや時間変えると思うやんか。本日の出番を見たらね、しましまーずの前のダイアンが5分やねん、はい、出番と時間をこうバーッと見ていったら、うん、ダイアン5分でバーッてしましまーず僕らのこと誰か知ってますかって10分やったらどうすんねん言うてそう見たらやっぱりラッスンこれらは2分やそうです、うん、若手全部2分やったな、ね、トップ出番とかやったんです僕ら、はい、すぐ仕事行かなあかんからやろそうなんすかね。そりゃそうやん。でもトップで、こう、あーってこう、景気づく感じはするやん。あ、ほんとですか。明るいし、舞台もね、盛り上がるから。そういう役どころやねんな。盛り上げ担当。盛り上げ担当なの。いいことやわ。明るい奴らです。はい。そして、シングル君が、はい。大学行ったのに。どういうことか。そうですね。これは、僕、就職決まってたんですよ、実は。4社ぐらい受けて、あの、なんか、面接、ちょっと得意というか、なんかその、なんかね、できる風に喋るみたいなのが、その時できたんで。大学どこ行ってた？大阪国際っていう、ちょっと頭悪いところなんですけど。いやいや、そんなことないです。いや、他の人行ってある人もある。すいません、他の人もある。でも、もともとバンドやってまして、うん、そのバンドで CD 出したり、高校の時にしてて、うん、あの、4年間、働かずになんか大学生の間に売れるかな。今日のゲスト、8.6 秒バズーカーの、こんなあり。毎週ゲストの方からこんなありと思ってしまったお話などをお伺いするこのコーナー、うん、今日のゲストは大人気 8.6 秒バズーカ浜谷根さんと田中シングルさんのコンビです。すごい、もう1日に今仕事10本あるってね、平均そういうぐらいですね。ねえ、はい、もうやってあれやってそんな雑な感じいいですか、雑な感じやってやってやってあれ好きやで、あれいいですか、ネタやらせてもらってやってやってうん、はった6秒バズーカーです。お願いします。ラッスンゴレライ。え、なんて？ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。説明してね。いや、ちょっと待って、ちょっと待って、兄さん。ラッスンゴレライって何ですの？ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、ラッスンゴレライ。ふぅ、キャビア？フォアグラ？トリュフ？スワイラフラシュロリンさんだ。いや、ちょっと待て、ウォニさん、いや、ちょっと、ウォニさん、ありがとうございます。すごい、オリラジのと一緒や。僕らが本気ですから。オリラジの完コピすごいよね。そうですね。うん、最近だから僕らよりやってるっつってます。そうね、なんか、あの、ほんで、オリラジがすごい、なんか一緒になってこうやるから、同じように藤崎もコピーしてんだけど、もう一つ再生率があるから、藤崎もコピーしてね、完コピして。僕らもやったんですけどね、オリラジさんのがあの言ってるんですよ。リズムネタ。もう今売れに売れてしまって、いやいやいや大変な中こんないつでも出れるますます。いやいやいつでも出れるではないですよ。これさ来た時にさもうお腹ペコペコやったと思うなんかおにぎり全部なくなってる、ね。私のツナのおにぎりあキープしといてありがとう。これなんかそんな気分あるなんか。いやもうさすがに食べっぷりやもううわーっておにぎりや味噌汁やって言うてじゃもう食べって言うてこのツナだけちょっとこっち置いとくなって。でもほんま1日10本仕事してたら、
はい、何がどうなってるか分からへんでしょ。そうですね。まあ、うん、今どこにいるかっていうのはさすがに分かるんですけど、はい、もうだから昨日ボケてるやろ。今日は毎日放送やで、3月14日で。大丈夫。じゃもう全然休みなしで。そうですね。はい、今んとこ2ヶ月半ぐらい休みなしで。はい、うん、でも、うちの会社って2ヶ月後やねん。せやねん。給料入んの。だから今もやってるのは11月ぐらいのやつやから。すさまじいっすね。そうですね。あれですよ。使え、はい、使おうお金がないやろ。ないです、ないです。だからもうお弁当とかないともう生活できない、ね。局のお弁当。はい、でも一応さ、タクシー乗れるようになったやん。いやでも、あれも、そうなんですよ。本当はダメみたいな。はい、で、電車で電車でって言われて、もうマジで交通費ないんでお願いしますって言って、タクシーで乗らせてもらう。なんか今、1万円とかあげたらむっちゃ感謝してくれるんちゃう。いやもうめちゃめちゃ。いやいやいや。5枚しかない。みんなくれへん。そんなはないか。いや、いただきます。あ、でもその後にも今から給料みんなすごい要素はなんで言われてんけど、意外となれへんでってさっき言った。単価が安いからな。いや、よその会社やったらすごいかもしれんけど。スリムクラブがそれを前、スリムクラブも急角度で上がっていて、だから、ザ・マンゼとかなのこれ。M1 か。M1 か。上がっていって、やっぱり、開けて正月すごい引っ張りたくやってんけど、はいはい、お金ないって話を、はい、お金全然ない、うちの会社どうなってんねんって言ったら、たまたま、うちの会社の一番トップの大崎さんが聞いとって、はい、やってるやろ、洋さんってなって。え、何どういうことこれみたいな。だって本当に持ってないもんって、2ヶ月前のやもんって、ものすごく言ってたの。怖っ。怖い。僕らも言いすぎたら怒られるかもしれない。あんまギャラ安い言えないですよ。そうだ、電車賃がないぐらいの状態で。いや、本当そうですね。そう、おにぎり、一人4個食べた、今。今日何個食べた？いただきました。すごい若者やろ。ま、今一人で住んで、一人で住んでるっていうか、その家族とは住んでないの？僕今一人暮らししてます。相方は。僕は実家ですね。はい。実家。浜屋年が実家。はい、実家。シングルが。一人暮らしです。一人暮らし。ただ、あんま家に帰る時間がないんで。